疲れ様です。お疲れ様です、はい、今日はトビが、トビ職というか、まあ足場だね、足場が、はい、動画人気なんで、たまにはちょっと休憩風景を撮るかっていう感じですね。はい、今ちょっと若干俺がやる気なさそうに見えますけど気のせいだからねちょっと暑い。まあまあ、なんか俺は横におるだけだけど暑いですね。はい、また何だ、多治見、多治見ですね。あー、カニですね。カニか、はい、暑いもんね、カニとか多治見は。うん、まあ、さっきカニとか多治見は暑いよって結構ニュースにもなるだろうって言ったら、太陽に近いですかねとか言ってバカな何億万年光年ぐらいもこれやべえ近づいたね何億万年ぐらいだろ太陽が離れとんのアホだなとか言って、はい、お前岐阜の山奥寒いかいとか言って標高高いと寒いだろとか言ってたんだけど、はい、まあ、ちなみにその足場ってもう、まあ、元々塗り替え道場ってやってから足場って何年ぐらいだ。7年、8年でしょ。もともと足場も外注さんがやってる。今メガネ君がさ、はい、メガネ君もともとおった会社に一緒だったの、はい、足場。ああ、はいはいはい。で、まあ、その中で来たわけじゃないんだけど別に、はい、でもう7年ぐらい前から頼んでないもんね、外注は。そうですね。でその創業の時にトシ君と、はい、お前おったっけ。僕います。お前創業一応立ち上げおお、まあ、でまあまあこいつは本当に 未経験者だな。18ぐらいだった。20歳ぐらいです。だからマジ変わんない。でトシ君は俺が初めて、まあ、足場資材も買って、はい、下置き場を作ったんだね最初。そうそうそう、仮囲いっていうのはあの要はフェンスみたいなので囲って材料が盗まれるんで、うんうんうん、でそれを作っとるところに俺見に行ったんだよ最初な。はい、そうですね。初日ぐらいかな、2日ぐらい。お前が初日とか2日目じゃない。初日ですね。トシ君僕にペコペコだったんですよ。逆かもしれないですね。今しょ職長でしょ。はい、職長爆速の男2って言われてるんでなんかおかしい初代じゃない。僕初代だって言ってたけど爆速の男、まあ、今責任者やってますけど、はい、一番僕印象に残ったのは死ねえ言われた。そうそうそうちょこっと、まあ、ちょこっとやったぐらいですね。特殊だよね、この会社が始まって。ほんとにお前ら完全に未経験だったもんな。僕そうですね。で、あとなんかもう2人や、3人か4人ぐらいで始まったんだよな。4人ですね。4人で戸建て1個組めんかったもんな。2日間かかったへぇーちょこっとや、ほんとだよ。経費かかったそう、さすが責任者っぽい今じゃん、当時虫けらだけど虫けらで死ぬんだけどね虫けら7年ってなんで大きいよね。そうですね。あ、いろいろあったよね。ちょっといろいろあったよね。俺もね、すぐ骨折してね今でもこう指がもう、ま、曲がらんちゃう、曲がるけど痛いよね。2本折れてさ、まあ、まあ、別に見ても分からんけど見ても分からんね、うん、全営業マンと僕でやった時に手伝って、僕もいまして、手折った現場、僕そのトンドルですね。トンドルって言ってた最初の1年ぐらい半分ぐらいしか来てない1週間来たらテニスコンクなってるマジっすか。まあ本当だよ、最初こいつそんなもんだったよ。へ、まあ、まあそれが今じゃ、うん、ね、責任者やってる、えらいもんだよ、うん、一時営業前とったんな。へぇ、だからできすぎちゃって困ったっす。営業なんか全然できんかったからもう現場戻れんかったらもうやめますって言いたいよ。へぇ、まあやっぱ営業の時は虫キャラでしたわ今は虫キャラだし、虫キャラだしもう死ねから今死んでくださいになったっすで、カンタとショウが来たな、まあ、爆速とイケメンが入ってきたな、うん、でも前来た時どんな感じだった。あ、古い旧もう新しくなってから、新しくなってか、はい、結構長いな。 こいつらが来た時はなんかあのステップワゴンかなんかなったんですよ。なるほど、こいつらはあー乗っとった乗っとった、ショウが乗ったじゃないですか、うん、こいつ家なき子だったもんね、家でしよ、うん、家に帰れるもん、うん、ステップワゴンの中で毎日ドバイで乗ってたえぇ、ー、洗濯物の後ろにブワーってやってショウと2人で
そう気持ち悪いですね洗って買い取らないあ、そういうことね。で、最後は結局、あの田んぼの農道で、なで、お前もうやっとここ入っていいやろな。うん、どうやって3日間やって3日間もう…あ、ほんとにこれ踏んでる。何入ってどう ?3 日間入ってもう怒鳴られっぱなしですよ。早く動けっつってそう、そんな怖い。今日俺がおるでまだ優しい方まだ優しいっす。嘘、俺がおるで俺が…そんなに嫌な目だ。そんな目は別に直言ってる。怪我するでね、やっぱな。なんでやっぱ厳しくなるんだと思うんだけど。嘘、今日も帰ってほしくないだろ。社長、帰ってほしくないだろ。やっぱ俺がおらんでいいな。俺がおらんでいいな、怖い。いや、そんなことないっすね。めっちゃ優しい。お前もあれだよ。お前もあれだよ。もう全然できねえなんだ。はい、本当にできなくてすみません、本当に。仕込みお前それ仕込みだろお前が全然できんでダメなんだから本当すいませんもう使えなくてダメだダメだ顔半分しか出れてない顔半分多分そこでカットされてるカットされてる足と手だけ足と手だけでももうやれそうあもう全然はいまあ、だらだらと話したんですけど今回結構90年来てくれてるけどまあ未経験者の方が多いのかな。うーん、どっちかっていうと。でまあちょっとコメントとかで8年10年とかやってるとかもしあなた一人親方みたいなの全然受け入れとるんで、はい、まあ、あのトラック持ちもありやん。トラック持ちもありですね。トラック持ちでいいですよとかあり、うん、まあ、その辺は要相談で、まあ、その全員一律の単価でもないしね、きちっとやっぱ責任持ってやってくれや、まあ、別に単価も考えるけど、うん、しょっちゅう問題起こすようなところね、そんな単価払えへんもんで、まあ、そこら辺はバランスかなと思うけど、はい、うん、まあぜひまたあのコメントとかあの求人ね、あの待ってます。ラインアット、うん、どんな子が欲しい？イケメンはいらんっすね。もうこいつがあっても迷惑してるもんね、こっち。誰ちょっと高いんだお前。ああ。じゃあそういうことで、まあね、免許持ちか。で、4トンは取れる人多いね。もういいっすけど、あとはあの足場やってほしいっていう会社さんも欲しいな。ああの塗り替え道場以外の仕事もやってるんですよね、はい、足場さんとか見てらっしゃるんだったら、うん、あの、ま、ここかここが楽しいんでしょ。メガネくんか田中くんか仏仏僕もそれなりの管理能力も現場能力もあるんで、そのただ施工だけしてくださいとかもそれは もちろんやらないけど、ある程度あの塗装屋さんの足場とかもう自分たちのね塗り替え道場と愛知県愛知名義ではもう多分一番だと思うけど、まあね、そこの足場を自分たち組んどるので、まあ、それなりの回収足場っていうのは得意だと思うんで、あのぜひまた足場ね依頼したいっていうところは、はい、あの助かりますんで、うん、よろしくお願いします。はい、また見てね。お疲れ様です。最後の告知になりますけど、あのステッカーついにできましたんで、告知させていただきます。塗装足場の扉ね、シーリングで合計で確かね250枚か300枚ぐらい作りました。ちょっとなんか端数出てたと思うんですけど、で扉が多分一番多かったかな。チャンネル あの再生回数とかで見てちょっと比率でちょっとジムの方が作ってくれたんで、あのこれ欲しい方は LINE アップを登録して住所名前電話番号かなをあの送ってください。そこ宛に送るから。で先着順です。もうこれなくなったらもうこれで終わりなんで、あのまたその辺も動画で告知するんですけど、ぜひあのご応募お願いします。シーリングか塗装か扉か、ね、必ずどこに貼って、まあ俺はお願いしたいのは車に貼ってほしいね。これかっこいいよね、後ろにでもね。それとあのチャンネル登録もあの、まあ、できやね、やっぱせっかくこれ送る人なんで、やっぱチャンネル登録してあのよく見てほしいなと思いますね。あのまあそれは別に強制でもなんでもないけど、あのチャンネル登録してください。待てる。
Yeah.